そろそろか。とは、あ、じゃあ俺は出かけるからな。今日は桜木と演劇を見に行く日。天気は快晴、忘れ物もなし。行ってらっしゃい。ブーン長久を祈ってる。戦に行くわけじゃないんだから大げさだ。お兄ちゃん、その格好で行くの？え、どこかまずいところでもあるか？とあの咎めるような視線に自分の身なりを確認する。一応それなりに気を使ったつもりなんだが。まずくはないけど、普段と同じでつまんない。どうしてタキシードとか着ないのかな。俺は舞踏会に行くわけじゃない。きっとアーシェはキラキラのドレスとか着てくると思うけど。そんなわけあるか。とにかく行ってくる。昼飯は冷蔵庫に入ってるし、夕飯までには帰ってくるから。ううん、夕飯はミヒロの店に食べに行くから気にしないでいいよ。いいのか。お兄ちゃんの人生最初で最後のチャンスだからね。アーシェがさっさと帰っちゃったら、宮瀬で慰め会でも開いてあげる。チャンスって、まあとにかく行ってくる。なんか見事にみんなからアシストされてるというか、あのなんか応援されてる感がすごいね。なんかあ、お、ちょっとなんかこうね、頑張んないとね。約束時間の5分前、待ち合わせ場所の駅前に着いた。まだ桜木の姿はない。5分後、桜木が息を切らせてやってきた。遅れてごめんなさい。走ってこなくてもいいのに。待ち合わせ時間ぴったりだぞ。なるみくんは何時に来た？俺か？俺は5分前だけど。私は10分前に来ようと思ってたのに、どうして今日に限って寝癖がひどいのよ。時間に遅れたわけじゃないんだから、別にちょうどに来ても構わないだろ。私は人を待たせるのが嫌なの。初めてのデートで時間にルーズな子だと思われたくないもん。なんでもないわ。さ、劇の開演時間に間に合わなくなるから行きましょう。そう言って桜木はスタスタと歩き出してしまう。が、ごめんなさい。誰に謝ってるんだ？え？桜木がぶつかったのはファミレスの前に飾られているペコちゃんかな。人形。その人形に桜木は律儀に頭を下げて謝っていた。っていうか桜木、コンサートホールまで歩いていく気か？学園より遠いからバスの方が早いぞ。わかってるわ。ちょっと準備運動で歩いてみただけよ。何の準備運動だよ。劇を見るのに準備運動が必要だという話など聞いたことがないんだが。それに準備運動というなら、自宅から駅まで歩いて運動になってるんじゃないのか。なんだよ。なるみくんは緊張してないのね。緊張？だって初めて女の子とデートするんでしょ。それなのに全然緊張してないみたいだから。桜木は緊張してるのか？そりゃ初めての経験なんだから多少緊張してるわ。だからなるみくんが緊張してないのはずるいわ。ずるいって、だいたい初めてって言うけど、前一緒にパフェだって食べたじゃないか。あの時は頭の中がパフェでいっぱいだったから。そうか。あの時はってことは、今日は少なからず意識しているということになるわけで。なんか調子狂うな。はあ、すごい人だったわね。ホールの席に座って一息つく。というのも、驚いたことにバスには俺たちと同じように劇を見に行く客で満員状態。その客は漏れなくコンサートホールの停留所で下車した。
このコンサートホールって演劇部が出るコンクールと同じ場所よね。おお、ああそうみたいだな。今日見る劇はピーターパン。なんかこう銀河鉄道の夜だったりピーターパンだったり、こうまあ一度は聞きなじみのあるような題材だからこそ、逆にどんな風な劇なのかちょっと気になるよね。世界中に知られる名作で、日本でもミュージカルやアニメになっている。桜木はピーターパンは知ってるよな。もちろん知ってるわ。私ティンカーベルが大好きだもの。ティンカーベルか。確かティンカーベルって気が強くてすごいやきもち焼きの妖精じゃなかったか。そうね。だけど同じくらい友達思いじゃない？正義感とかも強いし。なんだ、自分に似てるから好きなんじゃないか。私はやきもち焼きなんかじゃないわよ。そっちじゃない、正義感とかの方だ。あ、そうねえ、なるみくんはやきもち焼きの女の子は嫌い？どうだろうな、好きな子から焼かれる気やきもちだったらいいかもな。みんなはどうですか？俺は大好きかもしれませんね、まあ、前作やってるから余計にね。はい、好きな子から焼かれる、そっか。うん？それにしてもすごいお客さんの数ね。このホールの定員は2000人らしいけど満席かもしれないわ。もしかしたらそれなりに人気の劇団なのかもしれないな。だとしたらしっかりと参考にしないとね。チケットを譲ってくれた綿貫さんに悪いわ。あ、そうだな、桜木の言う通りだ。せっかく委員長が譲ってくれたチケットを無駄にするわけにはいかない。少しでも台本の参考にしなくては。そう意気込んで俺と桜木は客席へと向かったのだった。すごかったわね。ああ。2時間後、劇を見終わった俺と桜木は半ば放心状態で客席を後にした。初めて真剣に見た演劇、その迫力と面白さは想像以上だが、見たばかりの興奮でうまく言葉にできない。とりあえず駅に戻ろうか。昼飯でも食べながら感想とか参考になった部分を言い合わないか。そうね、私も少し気持ちを落ち着けたいかも。